はい、はい、今回はあどうもケダです。今回は P のノット、うん、前にルアーの、まあ、ルアーとか結び方、うん、針とかに結び方紹介したんやけど、うん、今回はこの P とリーダーのノットを紹介したいなと思います、うん、でまあ最近てか昔まではずっと F 字ノットが一番強いと思って、うん、まあ、F 字ノットが一番いいのはいいんやけど、うん、F 字ノットで組んでたんやけど最近まあ、めんどくさいし、F 字ノットって、実際。うん、で、結構、手乾燥して、なんかあの、F 字ノットの組み方が、人それぞれあるんですけど、自分のやり方が、この、指に、まあ、5回ぐらい巻いて、ここに巻いて、で、これでこう組んでいくわけ。もうちょっと真ん中でやって。あ、もうちょっと真ん中な。背景が。動かして打てへんかな。うん。まあ、この、指に、ぐるぐるって巻いて、こう巻いて、で、リーダーにこうやって編んでいく編み方、うん、でやってたんやけど、まあ、多分これ結構多いと思うんやけど乾燥肌の人、うん、乾燥肌の人ここに糸巻きつけたりしたら P がふわふわなんねん、うん、でそれでめっちゃイライラしてて結ばれへんことが多くて外で、うん、で外で結ぶときは、まあ、あのちょっとこう糸ちょっと回収しとくな忘れんようちに、うん、そう外で組むときはまあ、リーダーがあります、うん、で、いつもやってるノットがここを、まあ、ちょっと後でまた毛糸でも説明するんですけど、まあ、こうやって輪っか作って、うん、でこの端糸を後ろに持ってくる、うん、でここで巻くとでこの輪っかにね通すと8の字ができるんですよね、こうやって、うん、でその8の字ができたらこの8の字に対して、まあ、これも結局手カサカサやったら B フォワフォワになる時あるんやけど、うん、まあ、FG よりはマシかなと。で風が強い時も FG よりちょっと組みやすくて、まあ、このこっちの輪っかね端糸の方のこっちの輪っかに P を入れて、うん、でこのリーダーはしっかり張っておく。これは結びやすいように、うん、まあ、多分ノット組む時の基本やけど、でこの張ってるリーダーに対してこの PE をこう巻きつけていく。でこれまあ7回から10回ぐらい、自分は基本10回巻いてるけど今これ4回で5回6回7回8回9回10回と。でこれ太い PE やったら僕7回ぐらい、これ今 PE が 0.55 なんで、まあ、10回ぐらいで、ここをちょっとつまんでこっちに戻していくと。うん。同じ回数、大体同じ回数。2、3、4、5、6、7、8、9、10。まあ、11回ぐらい。戻すとき1回多くぐらい戻して、で、通してきたこの穴に、もう一回 P を通し直す。こうやって。で、まぁ、ちょっとこのリーダーを、この8の字の結び子をちょっとキュッと締めて、で、あとはここちょっとツバで、まぁ、濡らして、で、PE と PE、この PE の本線と PE の端糸を、ゆっくりこう、ちょっと締め込んでいく。これで締め込めた。これで OK。で、まあ、これめっちゃ楽やん。実際これ、アミちゃんもこれに変えたやん。え、今これじゃないのと。違う。あ、違う。あ、ほなもうこの話なしにしようか。で、まあ、FG なら、組んで、キュッてやったらほどけるんよ。FG ってこの結び目がないから、うん、編み込んでるだけやから、そこで、キュッてやったら、プルってほどけてまう。でもこれは、この結び昆布で締め込んでるせい、締め込んでるおかげで、まあ、正直、ハーフヒッチ線でももうこれでノット完成なんよ。うん、もう自分が釣りするとき、まあ、普通に普段釣りしててちょっといつも焦ってるから、うん、せっかちやから、で釣り場でやるときはもう正直これで OK、 もう ここでもうパッて切って終わり、うん、やけど、まあ、一応保険として言うと、まあ、この P 本線とリーダーの端糸に対してこの P の端糸で、まあ、これハーフヒッチって言うんやけど、このハーフヒッチを
下から一回こう上から、分かりにくいな、上からもう一回で、まあ、これをワンセットとするんだけど、このセットを手で見えへん、手で見えへんな、2セット、まあ、この ハーフヒッチやな、これは多分ノット組んでる人は知ってると思うけどな、多分ハーフヒッチを、ハーフヒッチと肩結びって何違う？あ、肩結びと一緒やろ、うん、そう、肩、そうやんな、なんかずっと思ってたやな、まあ、ハーフヒッチってかっこよく言ってるだけで多分肩結びよ。で、これ、まあ、これ一応あの下から上からっていうこの方向を変えるのは、うん、これここのノットが綺麗になんね、これ、うん、ずっと虫うっとしいな、ずっとこれ同じ方向でこうやってハーフヒッチしてしまうと、うん、ねじれていくね、そのノットの部分が、うん、螺旋状になっていくね、うん、これをやったことある人は分からないけど、それは見た目が良くないから、多分強度はそんな変わらへんねんけど、見た目が良くないから下から通したら次は上から通してっていうこの交互に肩結びをしていく、うん、でもこれも2セットやったらもう終わり、いつもこれで終わり、青門狙う時もシーバス狙う時もバス狙う時も全部これでやってます。でもめっちゃ簡単やん、これは、うん、まあこれ8の字ぐるぐるノットっていうのかな、多分ノットの名前は8の字を作ってぐるぐる回してぐるぐる戻してっていう、でこれ多分慣れたら釣り場で1分ぐらいでできるんよ、ハーフ1そんな線でいいから、うん、もうこれが一番楽かなと。で強度も全然問題ない、全く問題ないんで、いつもこれでやってます。はいはい、わかるこれ、手カサカサやん、ハンドクリーム塗った方がいいな、うん、臭いな、ちょっと腰飛んでずっとしてるけど、臭いからかな、臭いんちゃう。でこれでハサミで、まあこのまあ、待って切って終わりと。もうこれはもうライターで炙るとかもせんでいいから、うん、もうそれやった方がいいかもしれへんけど、実際はでもまあせんでも今のところここがほどけて抜けるとか、うん、まあ、それが原因で切れたとか全くないからいけると思います。はい、責任は一切問いませんけど、はい、ということでまあこんな感じ、まあ、使ってるリーダー、ちなみにこれめちゃくちゃおすすめです。はい、宣伝じゃないけどこれに変えてからほんまにあのこれ使ってる時は切れへん、高そうやな、めちゃくちゃ高い、これ2700円ぐらいする、高っ、 70m で2700円ぐらいするけど、まあ、あのリーダーケチラウンド、うん、いいの使う方がいいかなと、うん、これめっちゃおすすめな。 P はたまに聞かれるんやけど、 P はあのこまめに巻き替えるから、何やったかな、アップグレード X ブレードの4本編みのやつ、4つ編み、そう、まあ安いやつを使ってます。 Amazon で 150m1600 円ぐらいの 0.5、うん、以上、はい、この毛糸でもこれ掘れたら分かりやすいやろ、うん、ゆっくりやってよ、うん、ゆっくりやろう、毛糸で説明するけど、どっちが、こっちがリーダー、白い方がリーダー、ね、リーダーで、まあ P によくあるリーダーからオレンジ、うん、P ということで P がオレンジ、はい、で説明していくと、はい、はい、まあリーダー、まずリーダーからで、さっきそう8の字作るのが難しいって聞いたんやけど、うん、8の字の作り方は糸あるやろ、これをこう輪っか交差させるやん、これ反対から取ってもいいじゃん、この手元、あそうか、手元からな、そうやな、こうやって輪っかにします、輪っかにしたところをこれね、まあこう上からかぶしてるやん、うん、これをそのままこうやって持ってくるとただの輪っかになる、うん、それがこう持ってきて、ここを一回くるっと後ろ持ってきて、こう なんていうのかな、こう行くんじゃなくて、うん、こう持ってきて上から通すんよ、うんうん、上から通したら八の字ができる、うん、こうやって八の字を作ります。はい、はい、でこの八の字に対してまあこの P、うん、P を、まあ、この八の字のこの端糸がある方、うん、こっち手前側から P を通します、うん、でこれ今毛糸やから、うん、この間ちょっと試してみたんやけどむちゃくちゃやりにくいから、うん、さっき実際のノットでは10回回したところ、うん、毛糸なんで2回にしときます、うん、これ10回回したと思ってください、うん、はい、1回ね、うん、で、まあこれ貼っとかなあかんわ、
これリーダー貼っといて、で2回と、うん、まあこれ10回回したとして、うん、でまあ戻ほらこんなんなんねん、毛糸くるんってなんねん、うん、ちょっともうこの辺ちょっとあの割愛してもらって、まあこうやって戻して、まあ、戻しましたと。10回戻したら通してきたこの輪っか、8の字のこの手前の方の輪っかにこの P のこの端っこを通し直すと、うん、でまあちょっとこの8の字を締め込む、まず、うん、8の字をこうやって締め込んでコブにして、うん、抜けへんようにして、で その後にこの P の本線と P の端糸を、うん、まあここもちろんツバーとかつけてこう濡らして、うん、P は絶対もう結束はもうそれ必須なんで、それせへんかったら摩擦でむちゃくちゃ弱なんねん、ノットは、うん、まあこうやってゆっくり締め込んでいく、まあこれちょっと携帯から分かりにくいけど、はい、こうやって締め込んで、まあこれで基本もこのノットは完成、うん、完成とかもうほとんど強度がまあまあある程度の強度は確保されてると、うん、でそこでまあ一応保険としてまあおすすめするのはこのハーフヒッチ肩結びをこうやって下から一回、これも絶対あのリーダーを巻き込んでね、うん、リーダーをしっかりリーダーと P の本線巻き込んで下から一回で、この上からこうやって一回と、でこれをワンセットと考えて、まあ、これをだいたいいつも2セット、正直もう最近2セット以上することないです、下から一回で上から一回と、これで OK、 はい、はい、終わり、まあ、このノットで、まあ、この間6丸つったのもこのノットやし、うん、まあ、全然問題ないと思います、うん、強度は、うん、で、まあ、正直 F 字ノットって組むもめんどくさい、まあ、かなりめんどくさいし、そうやろ、うん、で初心者が F 字ノットを覚えようとしたら難しいと思うよ、そう無理で、あれを、まあ、覚えたとして、うん、釣り場でできるか風吹いてる状況下でできるかって言われたらかなり難しいと思う無理やな、でそうなった時にの、まあ、例えばリーダーが短い、家でね、家で F 字ノット組んでいきました、うん、リーダーが短くなってきました、うん、でも結び直すのめんどくさいと思う、うん、でそれでやってるとまあ魚も食いづらいし、うん、まあよくないや、うん、ねずれとか起こったら切れるから、それをしてまで F 字ノットを組むのであれば、僕はこのちょっと強度は落ちても簡単なノット、うん、でまあ割とリーダー減ってきたらこまめに結び変えれるし、うん、これ覚えたらほんま一瞬でできるんで、まあそんなね強度も落ちひんし、うん、実際多分そこまで強度落ちひんから、まあこれかなりおすすめかなと、はい、いった感じです。まあこれがいつも使ってるノットで、も最近はもう家で結んでいくときももうこれ、うん、昔まで家で結んでいくときはちゃんと F 字ノット組んどってん、うん、でももう最近はこれで、ただ一応メリットとデメリットの話をしていくと、うん、このノットは8の字で結びコブを作るから、うん、リーダーが太くなると、うん、ガイド抜けが悪くてカランって言ってこう、うん、飛距離が出えへんというか、まあ絡みやすくなったりするガイドに、うん、だからあんまりリーダーを長く取れないっていうのがデメリットかな。で F 字ノットの場合はリーダーを、まあ例えばもうリールに巻き込むぐらいの長さ、まあ2ヒロ半とか、うん、取ってもまあまあ抜けがいいから、うん、気持ちよく飛んでいくし、ガイドの絡みも少ない、うん、っていうところでメリットデメリットあるけど、まあだから細糸の場合バスで使う P0.5 号とかで、リーダーが、まあ、2号以内であれば、特に何の問題もなく、このノットでいけると思います。と、はい、いうことで。まあ、一応、青モンドやってる時も、このノットやってるんやけど、青モンドやるときは、ガイドにすらノットを入れへん長さでやってます。うん、でそれ以上長くリーダー取りたいときは、F 字ノットでやってます。ということで。はい。以上です。以上です。